私福島は9月14日をもちまして琵琶湖に出撃いたします。ということで14日からの3連休とその次の週の3連休、ここまで10日間私の職場に必要とされてないのかお休みをいただけました。まあもうとっくに釣りしすぎて窓際を越えてもう外になっちゃってるんで、まあ僕なんてこんなもんす。でもやっぱりこういう機会を与えられたら釣り人アングラーとしてはもう心は琵琶湖に行ってますね。今撮ってるのが9月、今日10日の夜です。その抱負と、まあいろいろとその琵琶湖に向けて買ったものがあったり、その紹介だったりとか、あとまあどういう工程で行くのかとか、まあそういったお話をダラダラと垂れ流していきたいと思います。買ったものなんですけども、まあせっかくなんでいろいろと、まあ、導入しようと思ってランディングネット買いました。で、まあ福島ド貧民最底辺なんで、まあ高いトリックスターネットとか買えないじゃないですか。だから似たようなんで安いやつ探してて、まあいろいろ候補があったんですよ。メジャークラフトのやつとか、まあそれも6000円ぐらいしたんですけど、これもうほとんどトリックスターですよね。その OEM のも同じとこが作ってんじゃないかってぐらい、まあトリックスターネット持ったことないですけどね。このプロマリンっていうところのやつで、だいたいこれ僕はヤフーショッピングで買ったんですけど、まあポイントとか入れると3000円ぐらいですね。3000円ちょっとで購入できます。で最近あの僕スピニングにもハマってて、まあ前だったらもうベイトでぶっこ抜くようなやつばっかりだったんで、もうこれ全然いらないんですけど、まあ邪魔じゃないですか使わないなら。でもスピニングだったら必ず野池とかでも使うんで、もうこれでスピニングでもバス取れるようになりました福島。これどうやって使うんだこれ。ああもうちょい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 って感じですね。まあでもこれもう普通に使えるっすね。でなんかちょっとゴム臭がしますけど、まあかっこいい。でなんかまあシールとか貼ってこの辺ちょっと隠したりとかして貧乏人バレーしないように、まあちょっとまあ琵琶湖帰ってきたぐらいでカスタムしようと思います。これいい買い物した。これなんかまあ評価もすごい高かったんで全く心配はしてなかったです。これはかなりいいと思います。ランディングネット持ってなくてちょっと高いなーっていう人は3000円なら出せるでしょ。福島でも出せたんだから高所得者の皆さん出せるでしょ。で次買ったのは、まあ、これ散々貧乏つってて、まあ、意外と金あるんじゃないかっていう疑惑が出るんですけど、これ GoPro Heroes 7、まあ、もうすぐ8が出るっていう話なんで、まあ、でも琵琶湖に間に合わないから、うん、まあしょうがないかってことで、これホワイト一番安いやつ、ブラック、シルバー、ホワイトってあって、まあ、いろいろと違いはあるんですけど、まあ、あの 4K は撮れないんですけど、まあ、十分で、まあ、なぜ買ったかっていうと、今このカメラ撮ってるやつってこれ防水じゃないんですよ。だから雨の日ができない。でそれはかなり痛いんで、まあずっと使うし、底辺 YouTuber としてはやっぱりこれぐらいカメラ持っとかないといけないなと思って買いました。でこれよくよく読んでみると、まあ、買ってから気づいたんですけど、これあのバッテリーの交換ができないんですよ。替えバッテリーみたいなのを入れるだけで大体まあ1時間ぐらいしか多分持たないんで、電池がちょっと致命的かなと思って、で8が出たらそのブラックっていう最上位機種はバッテリーの交換ができるんですよ。だからまあそれができるやつに8出たら買い直そうかなって思ってますね。まあいいカメラだったっていうのは当然わかるんですけど、まあ、使ってこの辺とかに
YouTuber っぽくやってみたいと思います。なかなかこのカメラで撮っててもそのヒットシーンってなかなか撮れないんですよ。ずっと回してるともうバッテリーも落ちちゃうし SD がすぐいっぱいになっちゃったりとか、今度編集するときにずっと撮ってるのを追わなきゃいけないんで、もうなんぼでも時間がかかるんで、ね、で何回か僕の動画でお話しさせていただいてるんですけど、僕は京都が実家なんですね。でまあ年に何回か帰省をするついでに琵琶湖で釣りをするっていう、まあ3回4回ぐらい行ったりしてるんですけど、長期休みが取れそうな時はそうやって実家に帰るついでに琵琶湖で釣りをしてます。で毎回車で帰ってるんですよ。で首都高を走るのがやっぱりちょっとまだ怖いんで、しかも街下だったりもうジェットコースター顔負けのようなコースじゃないですか、首都高って。だからそれがちょっとまだ慣れなくて、できるだけ走りたくないんで、埼玉の上の方からそれて大月とか通っていく中央道を毎回通ってますね。まあ日本海側通って帰ったこともあるんですけど、まあ今回も中央道で帰ろうと思います。で13日の金曜日の夜に出て、中央道って長野の上の諏訪湖あたりで一回途切れるんですよ。途切れるっていうかこうなってるところをこうショートカットするんですよね、下道で。でそこでいつも降ろされて、そこまでその時点で12時になってないと3割安くならないじゃないですか、高速料金が。だからまあそういうのの調整をしながら出て、14日のまあ午前中ぐらいに琵琶湖に入れたらいいなっていうプランですね。まあなぜ車で行くのかっていうと、まあタックルが大火っていうのと、あとうち実家に車がないんですよ。だから自分の車で行くしかないっていうので、毎回もう心存在ながら車で行ってます。で前回ゴールデンウィークに帰った時にロードムービー撮ったんですけど、今回もまあちょっと撮ってみたいと思うんで、もうぜひご覧ください。本当に見ていただけると大変嬉しいです。でまあ釣りのプランなんですけども、まあ通常のおかっぱりもうほとんどもう毎日釣りに行くつもりです。でまあ一回ガイドをお願いしようと思っていて、それの予約ももうしました。でその状況とか見て、今度まあせっかく船舶免許を取ったんで、一回ぐらいボート借りて自分で船出してみようかなとも思ってます。まあそんなプランで楽しんでいきたいと思います。なのでちょっと動画しばらく上げれないと思うんですが、まあいい魚といい動画を撮って帰ってくるんで、待っていていただけたら大変光栄です。行ってまいります。